今回は正しいポニーテールのやり方です。表参道夏夜ヘアスタイリストの川代が解説をしていきます。今日は綺麗なポニーテールのまとめ方をご紹介します。皆さん、アップにするときに襟足の髪の毛が綺麗にまとまらないことってありませんか？それを今回は簡単にすっきり収める方法をご紹介していきます。簡単すぎてすぐ実践できるので、ぜひ参考にしてみてください。皆さん、ポニーテールをするときに下を向いてまとめたりしていませんか？結んだ後に襟足がたるんでしまっていることってありませんか？せっかく結んでも襟足がたるんでしまっていると綺麗に見えないですよね。ここのたるみが簡単な方法で綺麗にすることができるので、ぜひ参考にしてみてください。下を向いて結ぶことで首の後ろの皮膚が引っ張られている状態になります。一緒に襟足の髪の毛も引っ張られてしまいます。そうすることがここの部分がたるんでしまう原因になってしまいます。引っ張られていた髪の毛と皮膚が元に戻ることで襟足の部分が緩んでしまいます。顔を正面に戻した時に引っ張られていた皮膚と髪の毛が元の位置に戻ります。これが襟足にきれいにまとまらない原因です。この襟足を直す方法はとっても簡単です。上を向いて結ぶことで襟足の部分がきれいにまとまってくれます。皮膚や襟足の髪の毛が余分に引っ張られないので、きれいに収まることができます。上を向いて結んだだけで襟足のたるみがなくなり、きれいにまとめることができました。上を向いて結んだことで正面に顔を戻した時に皮膚が引っ張られることによってたるむことがなくなります。ここでまとめていきましょう。ポニーテールをきれいにまとめる方法は、少し顔を上げて上を向いた状態で結んでいきます。手ぐしで何度も整えるときれいにまとまってくれます。上を向いたまま少しテンションをかけながら結んでいきましょう。たったこれだけで襟足の髪の毛がたるまず、きれいにまとめることができました。顔を正面に戻した時に襟足がきれいにまとまっています。ポニーテールだけでなく、後ろをアップにするときはぜひこの方法を試してみてください。いかがでしたか？この動画が少しでも参考になりましたら、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。